これ良くないかもしれない。斧は、おーのー、斧だけに、おーのー。こっち？こっちか。これか。デビルと、ワンヘルオブアタイム。デビル。これね、あのね、これ、これだけね、ちょっと見たことあるんだよね。デビルの顔はしてる。そのカップヘッド一番最後のクリアシーンだけ見たことある。あの、涙流してくるっていう情報だけは知ってます。これどうしようかなー。これ俺ブーメランでいくわ。今までブーメランめちゃくちゃ強かったから。で、まだ、ダッシュ回避が強いかわかんないから、とりあえずは、ハート増やして、敵の情報を知る。これはこれは、よくぞここまでたどり着いたものだな。どんな声やってけ、忘れちゃったよ。役立たずのゴマスリキングダイスを締めただけではなく、約束通り魂の契約書を携えてな。さあ、それを汚せ、そして俺様の仲間になれ。これさ、これ、あれでしょ？世界の半分が欲しいか。はい。ゲームオーバーでしょ、これ。これゲームオーバーだよね、これ。俺の、え、ど、仲間がいい。ちょっと仲良くしようよ。ね。俺たちな。これでお前たちは俺様のものだ。俺の手で凄まじき時代を築こうではないか。何これこれじゃあ戦うルートじゃないでしょ。あれこれ、え、終わり？え、さすがにも、あれ？クリアしました。お疲れ様でーす。お疲れ様です。ありがとうございました。マジで不完全燃焼になるから、やめてほしいんだけど。いや、多分あるある、絶対ある。絶対あるって。そんな。カッペット馬鹿にしていかんよ。いや、俺達成率のためにさ、実績解除したじゃん。ほらな。ああ、よかった。いや、分かったよかった。危ねえ、竜王の手下になるかと思った。今日取り直して。約束通り魂の契約そう。感じた。携えてな。さあ、それをよこせ。そして俺様の仲間になれ。嫌です。おお、他の連中と同じように踏み倒すといるだな。では交渉決裂はどういうことか俺様が身をもって教えてやろう。行くぞ。顔が近い。シンプルに口が臭い。まあ、とりあえず緑で情報収集しようか。あれ？リセットされてるわ。いや、これリセットされてるわ。終わった。何これ？アンチは？アンチは？おそらく潜り込まなきゃいけないよね、だと思った。絶対来ると思った。これは？それ無理じゃない？やっぱり。え？長い戦いになるわ。じゃあ、チェイサーのブーメランと、気を取り直していきましょう。これ毎回あんのかな、これ。めんどくせえ。めんどくせえ。さっさとやろうじゃないか。一回武器変更して。どうしようかね。あー、なるほど。早いな。早いわ。これやばいんだよな。これやばくない？結構。なるほど。そういう感じか。これ何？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 な、あー、ん？リトライなら大丈夫。あの、手が一番やばいかもしれない。これは多分楽な方だと思う。これはさ、この、小悪魔の方集中していけば、どうにかなるんじゃないか。あれ？ジャンプしちゃいけないかもね。これ、これがやばい。これ結構タイミングゲーなところあるし。これもやばい。これが一番やばいかもしれない。一回パリして、はい。あー、マジか、それ食らうんだ。必殺技は、新しいの来る。あー、これもやばい。
これ多分このクレクレの中入ってくんだよね。だと思うんだ。なんか冷静すぎるな。これランダム？これランダムだ。うわ、結構ランダムだ。なるほどね。え、だったら、うん、これダッシュ使おう。ダッシュ使いだ。これがやだなぁ。これマジでやだなぁ。これマジでやだなぁ。あー、これやばい。これと噛み合うのマジでやばい。え、これスプレッド赤がいい。これ赤でいこう。これ、なにこれ。わかんない。スプレッドだ。はい。ダッシュ、いやー。遅いダッシュが。次無敵使うわ。お、変わった。パターン変わったから、GO! はい。あ、出た出た、これ知ってる。これだけはちょっと見たことあるんだ。これ、どうしよっか。とりあえず、なんかね、デビルが出るのは知ってんだよね。うわぁ、終わりそれ。それを知らない。これで半分か。もう一回。一応追尾はしてくるっぽいな。回数がわからないな。オッケー、5来る。ああ。なるほど、当たり判定あるのか。雲ね。いや、これ早いよ。いや、これやばいよ。雲が一番強いかも。雲、え、ドラゴン、雲。わからない。いや、わかんない。先読まれてる。マジか。もう一回来る。来ない。はい。はい、はいだね。安定策取るなら。これ、そうだよな。いやー、これ初めて。これは初めて。これ、わかんない。これは、マジ初めて。オッケー。はい。ちょうどぺちゃんこの位置。これは、こっちよけ。これでも、これも噛み合うとやばいんだよな。オッケー。これ、骸骨。一回骸骨の5。HP2。まあ、残ってる方ではある。ここわかんない、マジでも。目ん玉は攻撃範囲。で、多分こいつは、そう、ブーメランが強いと思う、俺。ブーメラン強そうじゃない？で、ボムね、ボム爆発するからね。で、上からもなんかコイン降ってきてる。どうしよっかな。ボム。割といけそうじゃない？割といけそうじゃない？どう？結構ダメージ食らってそうじゃない？左キープにするか。あー、3つになった。うわー、なんか、いやー、やばそう。やばそう。お、やばそう。無敵そろそろあるよ。無敵あるよ。無敵あるよ。なんでかわしてんだ。うわー、遅い。遅いって。それ遅いって、マジで。もう遅いって。いや、これ、え、これいけるくない？なんかさ、誰、俺、キングダイスの方が多分苦手だと思う。マジか。あー、それは。どう来る？ブーメラン強いね。跳ね返り痛いでしょう。痛いでしょう。知ってるよ、痛いの。なんか乗りすぎると、あれなんだな。下がってくるんだな。危ない、噛み合うとこだった。これ常にバッタでいいかもしんない。いいね。で、1マス減ります。真ん中待機の、一回パリー、これも、まあパリーしなくていいや。これ雑に切る。いや、絶対受けられんから、あれ。なるほど、あいつ倒せるんだ。真ん中痛くないな。いや、難しいわ、ここ。ちゃんとむずい、これ。どうしようかな。スプレッドはマジで強いと思う。ここのステージ。敵の当たり判定がかなりでかいから。
ここ結構効いてんじゃないの。これ、ドラゴン。あぶね。ねえ、これでなんとかなるから。一回やればいいだけだし。あー、マジか。早すぎた。はい。ここのダメージソースがなくなるよね。ちょっとね。まあ、でも、ブーメランでもそこそこ当たったりしてる。ここがえぐいなぁ。ここえぐいなぁ。俺もずっと歩き続けようかな。いや、でもな、切り返しも必要だな。今なんか疑惑な気がした。疑惑な気がしたけど。あぶね。結構痛いだろ。痛いだろ、お前。結構効いてんじゃないの？痛いんじゃないの？シャボン玉飛んだ。屋根まで飛んだ。痛いんじゃないの？死なれない、意外と。それなりにブーメランの威力高いってことだよね。いや、マジか。あれ、スプレッドそんな強くないの？オッケー。とりあえずは。見せてやろう、俺の、スプレッド力を。で、あー、いや、ブーメランの方が強いかもしんない。え、これブーメランかもしんない。いや、でも、ゼロ距離ショットはさ、それなりに入るだろう。あ、やばい！噛み合った。え、これボムやばい。マジか。これなんだっけ？あー、そうだ。え、これ、2回くらい。これは、ドラゴン。ドラゴンスネーク。ここ。いや、これ当たる。あ、来た。ま、金。危ねえ。なんか、俺のさ、逐一さ、技に名前つけてじゃん。それのせいでさ、頭が一瞬バグるわ。やばい。あれ、これなんだっけっていう。変な、海馬使っちゃってるから。これ良くないかもしれない。斧は、おーのー斧だけに、おーのー。準備はよし。意外とお年玉かな。そうじゃない。これもう今更チェイサーとか使ってられなくない？やっぱ火力よ。半ば運ゲーみたいなところあるから火力で押し切っちゃった方がいい気がする。何が強いってさ、ブーメランの直当ても結構強いんだよね、多分。これ先に処理。今のところとかさ、跳ね返りブーメランのおかげで悪魔倒すじゃん。それがでかい。はい。これは、ヒポポタス。ここ。あれ？若干、変わってる毎回。変わってるかもね。あぶねえ。疑惑の判定だったけど。いや、見えてない今。見えてなかった。俺が見えてないってことはまあ、なかったよ。その攻撃はなかった。無でした。目玉が一応、当たり判定ある。どうだ、跳ね返りブーメラン痛いだろう。痛いだろう。痛いと思うぞ。え、でもね、無敵は、これ取っとかなきゃダメだ。これ足場3マスになった時に絶対使うから、で、そろそろ足場消えるから。これで消えるよね。絶対取っとかなきゃダメ。で、こいつは処理できるんだ。いやーマジか。これさ、何がやばいってさ、岩に座れるわ。オッケー。いやー、ここブーメラン弱いかもしんない。ブーメランの弱いとこ出てる。処理。処理。いや、どうだ、わかんない。ブーメラン弱くない？いや、強いか？オッケー、オッケー、オッケー。いいよ。悪くない、悪くない。泣いてる、泣いてる。泣いてる。かわいそう。これパリできるんだ。
これ、これ、あー、これ、これ使わなきゃダメだと思う。これ使いどころだと思う。頼む。よし。え勝ちました。あれあの、ちょっと、不完全燃焼。いやー、キングダイスの方が強かった。なんか、ごめん、感動が、薄れちゃった。あれ勝ったね。勝っちゃったね。兄弟はついに、悪魔から勝利を勝ち取りました。いいだろう。お前の降参を受け入れよう、デビル。あれ、違う、俺、カップペットやんけ、今の。いいだろう。お前の降参を受け入れよう、デビル。カップペットは笑っていました。それともう一つ。そう言うと、カップエッドとマグマンは魂の契約書をすべて捨て、デビルの支配からインクウェル島の住民を解放しました。わあ、みんなに話すのが待ちきれないよ。カップエッドが言いました。兄弟は全速力で家を目指します。ビリッケツは穴開きカップだからね。マグマンははしゃいで言いました。ちなみにどっちがマグマンかわかりません。家に着くと兄弟はみんなを集めました。みんな、デビルの借金から解放されたんだ。そう、債務者だったからね、俺たち。そうカップエッドが言い、もうあの悪魔に怯えることはないんだ、とマグマンは続きました。こんなにいたっけ？カッペットとマグマに拍手を！万歳万歳！ケトルじいさんはみんなの湧き立つ声を聞きながら、誇らしい気持ちでいっぱいになりました。一日中続くパーティーが始まり、2杯のカッペットとカップたちは二度とトラブルに足を踏み入れないと約束しました。そして本当に約束も破らなかったのです。えらい！次のトラブルが起こるまではね。そう。それはまた別のお話。ということで、DLC が、まあ、近々発売されるということで、次週に続く。って感じかな。いやー面白かった。いやー良気だったね。カップエットザ・エンドってね。いやーかなり長時間の戦いでしたけども、でもね多分ね最初の方が沼ってたと思うんだよね。あのYouTube に動画上げたと思うんだけどさ、あの墓のやつ一番やったんじゃん。俺多分3時間ぐらい収録してんだよ、あいつ。一戦だけで。クソほど、心に来てた。あの時。あれが一番難しかった。なんか、スライムのやつとか。墓とスライム。かな。で、2番目はやっぱキングダイスだな。キングダイス強かったな、あれ。ランダム性でかいってのもあるし、まあ、後半はさ、まあ、目押しでサイコロ、ね、自由自在だったけど、最初のランダム性のあの、やばくなかった。もう全部の敵知るまでが。通学路にするまでが、えげつかったな、あの努力。最後の敵は多分ね、ブーメランが強い。マジで強い。ブーメランです、皆さん。即、ブーメランを買ってください。ボス戦はブーメランだったね。面白かった。まあ、なんか、ネットフリックスで、カップエッドアニメやって、多分 DLC も、すぐ出ると思うんだ。なんで、まあ、それまでは、まあ、カップエッドがない生活を楽しみたいと思うんですけど。一応、ま、ハードモードあるけど、まあ、ハードは無理です。やめよう。ストレス溜まるわ、絶対。やめよう。ということで、あ、本当は多分ね、今日ね、4時間ぐらいかかるかなと思ってたんだけど、なんと1時間半で終わってしまうというちょっと不完全燃焼感はあるんだが、これもまた高難易度ゲーの醍醐味と。で最後のあの涙のところとか、俺初見じゃなかったっていうのはあるんだけど、でもはんねどういう攻撃パターンは知らなかったんだ。クリアシーンしか見たことなくて、なんかクリアしてうわーやったーめちゃくちゃ嬉しいみたいな。相当難しかったんだろうなっていうのは知ってるんだけど。なんか、ビギナーズラックというかさ、無敵もあったしね。いけちゃったわ。ブーメランのおかげで。斜めブーメランよ。ちょっとエンディングどうすか。これ思ったより投げよ。最後だけ見たい。さっき飛ばしちゃったからだ。クソイッピーラおぉ。ふぃー。
もう覚えたんだよね、これ。もうやりすぎて。覚えちゃった。見ようぜ。94%。まあ、なんか足りてないんだろうね。ちょっと見てみる？あ、プレイヤーに参加しちゃった。おい、なんか、やっちまった。うわ、エキスパートあるわ。あ、94%。あれか、最後、敵倒してないことになってるのかな？多分そうだね。そういうことじゃない？エキスパートのこいつ、強いんかな？ま、強いだろう。弱いはずがないよな。さすがに。俺いけると思うぞ、意外と。だってさ、攻撃パターンは変わんないでしょ。いけると思うけどね。お年玉使ってなくね。いや、なんかちょっと早くない？これドラゴン。うん。ここ。気のせいかな？でもさ、攻撃パターン分かってるってことはさ、まあ、ノーダメも視野に入るわけじゃないですか。ね。いや、なんか、早くない？バブルが。気のせいか？あ、早い！え、な、ん？あんなんだったっけ？いや、あと多分体力高い、これ。攻撃パターン変わってないかも。体力が高い気がする。ああ、まあ、危ねえ。いつもならこの辺で多分次のステージ行って、ああ、行ってるな。ん？まだわかんねえ。どうするこれクリアしたら。ワンチャンあるよね。これは、ボム編はもう、端置きです。絶対端置きです。ちょっと俺右側慣れてないから、左側がいい。そのせいで食らっちゃった。いやー、またボム編来るわ。最悪。右側でやんなきゃダメ。これも練習のうちか。まあ、いずれ来るハードモードチャレンジのために、やりませんけど。やらんけどな。いや、いけそうだよね。何回かやれば。どう？俺、いけると思うぞ、これ。エキスパートいけるべ。行かなくていいけど、いけるじゃん。ダメ？ここでやっといた方がさ。カップヘッド菌が溜まってるうちにやっとくべきなんじゃないかっていう。若干早くなってそうだ。早くなってないんだよな。ここの回数が多くなってたりなかったりみたいな。うん。セオリー通りだね。ん？なんならワンチャンノーダメ狙っていこうぜ。はい。ここでもこの火の玉結構運ゲーなんだな。オッケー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 。でも火の玉残ってんだよ、これ。おーしよしよし。俺さっきよりうめえぞ。おい。どうした？デビル？デビル、それ、これちょっと無敵使っていい？これデビル、それ避けられん。それは無理。それ良くないよ。あっ、あぶね。そっちか。あー、なんか爆弾が結構乱数感あるかもしんないね。どこなんだろう。まあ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 、ちょっとひたすら貯められたら貯めたいな。最終戦絶対使うからね。で、ここは最処理で悪魔。最処理悪魔。これで跳ね返りも狙いつつ、もうこれ、いやマジ、あー惜しい。いやマジで、マジで、なんかワンチャンありそう。ワンチャンありそう。これでやってった方がいい。これは、まあ、悪魔処理かな。
じゃあ、あいつ狙いに行こう。これはどうしようか。いや、いや、いけそうじゃねえ、これ。あ、最悪。いや、最悪。これは？いや、これいけたか？ねえ、ちょっと待って。おい、エキスパートがなんだよ。え、これ本当に俺エキスパートやった今。エキスパートだよね。ちょっと録画確認するわ。もういつでもクリアできますよ、僕。おい。またエンディング見ますか？いや、いいよ、いいよ、いいよ。もう楽しいな、デビル。無限に勝っていくか。今、エキスパートできてたでしょ。俺、102% になってるもん。弱っ。だってさ、デビルのエキスパートクリアしたらもう終わりじゃない？でも、俺デビルのキングダイスだけはやりたくない。絶対です。